ワカサギは、キュウリウオメキュウリウオカの魚類の一種。日本の内湾や湖に生息する、冷水性の甲骨魚で、食用魚でもある。別名アマサギ、オオワカ、コワカ、サイカチ、サギ、シラサギ、シロイオ、メソグリなど漢字で、ワカサギと書くのは、かつての日立国阿蘇藩が、徳川十一大将軍、徳川家なりに年貢として、霞ヶ浦のワカサギを治め、 抗議ご用魚とされたことに由来する。天然分布域は、太平洋側は、千葉県あるいは、茨城県以北、日本海側では、島根県以北の北日本、北海道で、日本以外では、ロシア連邦ハバロフスクの薄利川、オホーツク海に注ぐサハリンの河川、ベーリング海に注ぐ穴尻川、カリフォルニア州にも分布する。生息域は、内湾、奇水域、河川、湖などである。 水質が悪い状況や低水温や塩分に対して広い適応力があり、食用魚としての需要も高いことから日本各地の湖やダムなどでも放流された個体が定着している。1910年代に水産動物学者の天宮育作が霞ヶ浦のワカサギを山中湖、諏訪湖、葦の湖へ移植し、各地の湖沼に普及した経緯がある。今や南西諸島と伊豆 小笠原諸島を除く全国に分布域を広げている。鹿児島が南原とされている。生魚の全長は15センチメートルほど。体は細長く、角ひれは小さい。背びれの後ろには小さな、油びれがある。また、背びれは、腹びれより少しだけ後ろについていることで禁煙種の地下と区別できる。油びれの大きい石狩若笠木という禁煙種もいる。 成長期に公開するソカ海遊型と、生涯を淡水で生活する河川残留型が存在する。なお、同一水域内でも、公開型と残留型が存在することが、網走湖、小川原湖で報告されている。ソカ海遊型は不可後に公開するが、一定期間を、帰水域で過ごす。産卵のために河川を遡上する際は、淡水順応を行わず、一気に遡上し、 産卵、公開までを2時間程度で行っているとする研究がある。地域にもよるが、産卵期は冬から春にかけてで、この時期になると大群をなして河川を遡り、淡水中の水草や枯れ木などに付着性の卵を産みつける。卵の直径は1ミリメートルほどで、1匹の産卵数は1000粒から2万粒にも達する。寿命は、おおむね1年で、 産卵を終えた新魚は死んでしまうが、北海道、野尻湖、西名産湖など寒冷な地域では二年魚、三年魚も見られる。食生は肉食性で、ケンミジンコやヨコエビなどの動物プランクトンや魚卵や稚魚などを捕食する。一方、魚食性の大型魚類や水辺を生息域とする、サギなど鳥類に捕食されている。不栄養化などの水質汚濁に対する、 適応力が高く、そのような故障で普通に見られる。水質良好であることを表現する意図で、ワカサギが住めることいった解説がなされることがあるが、むしろ、ワカサギしか住めないと見る方が妥当な場合もある。主に、北海道などの北日本に生息している在来種。琵琶湖、小川原湖、山中湖、霞ヶ浦、北浦、新地湖、諏訪湖など、各地の故障で、 漁業者による漁が行われ流通している。また、多水域へ放流する際は、卵で行われるため、採卵用の新魚の捕獲も行われている。琵琶湖では11月下旬頃から1月下旬頃まで、若杉漁が行われ、時期によっておき引き網など数種の漁法で漁が行われている。新宿湖では1994年を境に漁獲量が大きく減少したが、 カキの香水温が原因と考えられている。ワカサギの穴釣りワカサギ釣りには、ヒカミ穴釣り、ドーム船釣り、ボート釣り、騎士釣りなど、多様な方法がある。仕掛けは、銅好きの錆ビきを用いた釣り方が、主流になりつつある。餌は、サシカ川カムシがよく使われる。ヒカミ穴釣り、氷上の穴釣りは、結氷した湖面にアイスドリルという専用の道具、または釣る端。 スパッド等で直径15から20センチメートルほどの穴を開け、その穴からワカサギを釣り上げるもので、日本の冬の風物詩の一つともされる。すでに昭和初期には、新州の松原湖や野尻湖、山梨県の山中湖などで釣りを趣味とする人々により、氷上の穴釣りが行われていたと記録されている。道務線長野県の野尻湖や諏訪湖、山梨県の山中湖や川口湖などでは、 ストーブを備えたドーム船と呼ばれる船に乗り込み、船底に開いた穴から釣る遊魚も行われている。事故ドーム船や氷上のテントではたびたび酸欠事故が発生している。乗客が一酸化炭素中毒で緊急搬送されており、2012年、山中湖ドーム船連絡協議会や山中湖漁協は石油ファンヒーターを使用しないように要請した。若杉の感度に成長した新魚では、 骨が太くて硬いが、小ぶりなものは骨も細くて柔らかく、丸ごと食べられる。鮮度が悪くなると腹が破れやすい。味が繊細なため、味付けを薄めにすることがある。天ぷら、フライ、唐揚げ、マリネ、南蛮漬けなどの揚げ物のほか、佃煮、甘露煮にして保存食ともする。新鮮なものは刺身でも食べられる。イギリスでは、 ワカサギの唐揚げをホワイトベートまたはブランショベートとして親しまれている。ホワイトベートは他の魚の稚魚の料理も指すこともある。ありがとうございます。